今日は、9月の30日ですね。台風来てますね。海に行ってみたいと思いますが、今日は板を2枚持ってきております。今日は板は2枚仕様ですね。久しぶりにドミンゴの短いのといつものでかいの、ウェットスーツは一応ロングとショートとも着てますが、今日はかなり天気はいいですね。ちょっと頑張っていい波を探したいと思います。波でかい。